餌を絶対にやらずにお水だけで放流しておく。で、この手法を我々清水ではさらすって言って、鯉をさらす。水がきれいないい環境のところでしっかりとさらしておけば、鯉独特の臭みっていうのも全くなくて、より美味しい鯉になりますよ。おはようございます。鯉とかしっかりと煮込まない関係ですね。これはもう柳川のお味噌、鶴味噌さんってところの甘みのある白味噌を使ってます。こういう鯉の骨とかこういったものを一煮立ちさせたら入れて、でそこからまた一煮立ちさせて、でうちはそのままもうその時に玉ねぎを入れて、そこから豚骨スープみたいに煮込みの段階に入ってしっかりと煮込んでいく。で鯉の旨味とかをしっかりと出していくっていうのがうちのやり方ですね。うちでは多分清水はそういうやり方じゃないかなと思います。清水の鯉コクっていうのはちょっと甘みがあって、鯉の旨味と甘みがしっかり出てる汁物になってるかなと思います。よその地方だとやっぱり味噌もまた違って味も全然違うらしいんでですね、その鯉コクの味なんかその地方地方でものすごく変わりますね。それが今使ってるやつだ。2年間。これが俺がもう、ほっぱなから持ってる点が、40年近くなる。最初は同じ大きさ。はい、それからせせるいつも通りということで、はい、以上でお願いできますか。冬の忙しい時はここも全部埋まってしまうんですか？はい、冬より夏が多いです。もう土日は予約しないと入れません。あ、そうなんですね。はい。まあ、美味しいのは冬です。脂が乗って身が締まってますので、ただ量を求めと体力をつけるためにこれはいいので食べに来られてます。個室制なんで。こういうやつの、はい。はい。7号室中船あゆ1です。はい。この白子なんかも夏場こんなもんぺっちゃんこあるかないかぐらいなんですけど、これが冬場はふっくらして厚みがあって丸みが甘みもあるんで、白子だけのお料理とかを冬場を出したりするんです。はい。
30日です。名月館の平沼さん。引き出しで出してるものって何ですか？ゼンマイ。あ、ゼンマイ。あ、白いのは糸こんにゃ糸こんとこくですか？そうなんですね。これは小さい方ですよ。これ何人前ですか？これで大体2、3人前と思ってもらえれば。7号していきます。失礼します。どうもお待ちどうさまです。ホイコプは鍋のまま提供されるんですか？そうですそうです。この鍋一つで何人前？あれで2、3人前。はい、大体お二人さんよ。このお水がとにかく肝なんです。で、このお水の中で20日間以上餌を絶対にやらずにお水だけで放流しておく。で、この手法を我々清水ではさらすって言ってるんですよ。鯉をさらす。で、これさらしが効いてるね、効いてないね、みたいな感じでですね。もうとにかく鯉の洗いっていうのは食感が命なんで、この食感を生むのはこのやっぱり包丁の入れ方とこのさらし。これでいかに完璧な状態に仕上げたものをお客様に提供するか。もちろん養殖鯉の状態でいいものを持ってきていただいてますけど、さらに美味しい鯉。で、自然の水だけだと大雨とか水が濁ったりする時があるんで、地下水を汲み入れて、少しでも鯉にとっていい環境でさらしておくっていうのは大事かなと。清水は150年ぐらい鯉料理のこの歴史文化があるんでですね、滝の上に観音堂があるんですね。で、そこの観音堂に参拝する方がものすごく多かったんですよ。で、その時に、最初は一番最初、老舗のお店さんたちが、鯉料理屋さんじゃなくて、その参拝客にお宿、旅籠を建てられたんですよ。で、旅籠を建てた時に、この地域はものすごく昔は貧しい地域だったんでですね、なんかおもてなしをしたいけれども、そんなお金をかけたご馳走っていうのはできないと。で、それで、この住職にご相談をされた時に、その住職のお父さんかおじいさんかが長野県で鯉料理を召し上がられたらしいんです。じゃあそれがものすごく美味しかったというのは記憶にあって、この長野とこの清水が、水もきれいで山手の方で環境は似てたんで、鯉料理をやってみたらどうとおっしゃられて、で、そこで教えてもらって、で、こっから先は本当か嘘かわかんないですけど、ちょっとそういう貧しい地域なんで、自分たちが食べるように鯉をそうやって数匹飼ってたらしいんですよ。じゃあ貧しいからあんま餌やれないじゃないですか。でも元気に水がいいから育てる。で、それを食べてみたら臭みもなくてものすごく美味しかった。で、それがもうずっと口コミで広がっていって、で、ちょうど公害とかがあったじゃん。水俣病とか。あの頃にちょっと海のお魚を敬遠されるような時代があった頃に、川魚はいいぞと。で、その頃、佐賀だけではなくて、福岡の久留米、大川、あの辺りも鯉の食文化があって、あの方たちが清水にも美味しい鯉があるらしいと言ってみようと。でものすごく美味しい。ということで、ダーッという感じ。それがもう今から、それこそ40年とか50年前の話ですかね。はい、これがさらしが効いている状態なんですよ。で、これもちょっとここは身幅が大きいのがこんな風に円錐に身が締まっていくと、そういう感じになっていくっていうのがあってですね。養殖鯉、ちゃんとしたところで飼育された鯉でないと、鯉っていうのは雑食性なのに、何でもそこにあるものを食べちゃう、口の中に入れちゃうんですよ。で、それが生命力の強さにもよるんですが、やっぱりそうなると、よろしくないものを食べてる、よろしくない環境にいる鯉は、もうなかなかに不正種がやっぱりいるんですよ。で、我々世代よりもっと、親父たち世代の方なんか、小さい頃に堀とか池で鯉を釣って、それをおばあちゃんが料理してくれて食べた覚えがある。そしたら、泥臭いっていうのももちろんあるんですけど、やっぱりそれを生で食べられる方なんかは、お腹壊しちゃって、すごい大変な目にあったっていう方がいらっしゃって、だからもう絶対、自然の鯉は生で食べちゃダメですよって、もう中に何がいるかわからんからって。で、それはやっぱり、きちっと餌と管理がされた養殖鯉であれば、その心配はないですよっていうところが
でそれプラス水がきれいないい環境のところでしっかりとさらしておけば、鯉独特の臭みっていうのも全くなくて、より美味しい鯉になるんですよ。本来は鯉っていうのはものすごく美しい生き物で、なおかつ生命力があって、栄養素、ビタミンであったり、コラーゲンであったり、タウリンであったり、もう人間が生きていくために必要な栄養素がものすごくあるんですよ。美味しくて栄養も取れて、なおかつ女性に嬉しいローカロリーでコラーゲンたっぷりなんで、というところで鯉をもっとたくさん食べていただけたらなっていうふうですね。失礼します。はい、手を持ちました。何年かするよ、僕が明日持ってたのかと。なんか身が柔くて美味しいです。臭いみたいな聞いたことあったんで食べれるかなって思ったけど全然美味しいです。はい。これはサービス。これも一つ海の魚と大きな違いで、海の魚っていうのはこう鱗がついてたら鱗をバーッと取って、この皮がついたのを包丁を入れるんですよね。で鯉っていうのは鱗もしっかりしてるし、また皮は皮で別に使うものが使う道があるんで、身からこんな感じでまず皮と鱗を外してしまって、今度は鱗と皮を分離させていく。これも一つ大きな違いかなと思います。で、この鱗がさっきのお船の上に乗ってた鱗、皮を湯引きして冷水でキュッと締めるとこんな感じでぐるぐるぐるっと。あと、うちは蜜瀬鶏を取り扱ってるんで、蜜瀬鶏の焼き物とか、地鶏のすき焼き、鶏すきとかもやってます。蜜瀬鶏の鶏すきなんかは割り下とかうちのおかみの自家製で、もう今うちの隠れた看板商品みたいな感じで、鶏すきを目当てにお見えになる方もいらっしゃる。お父さん、料理人歴は長いんですか？うん、43年。43年。ここを始めたのが43年。きっかけなんですか？料理を始める。いや、その前に包丁を持つ練習せんべい関係の。ちょっと魚屋さんにで地方校が3年。46年か。そうですね。毎月23日はお産屋さんの日ってしてね。もうそうね、私が始めた頃は、6、7人のグループがおったら各家回しでずっと毎月するに飲み方を。その時はもうほとんど濃い量でした。それが少しずつもう年代が変わってきたら、自分の家で3円増しするにしては、家の奥さんとかおばあちゃんに苦労をかけるから負担が多いから、もう今はほとんど外で飲みに行くた。あなたたちだってもうね、グループで飲みに行くやん。そういうグループが昔は自分の家でしょ。三夜町って言ってね。数字の3、夜、それから町人の松、三夜町っていうのがあった。僕沖縄にいたんですけど、モアイって言って、モアイ、モアイ。そういうふうなもんだ。お金を毎月積み立てて。そう。そういうのはやってました。一緒。そういった感じで、それで少し会費のたまったら、今度はどっか、例えばこうやったら、嬉野か他京に一泊して、そこで宴会しようかとかさ。そう、モアイね。それと一緒。
初からその、ああ、僕もですね、絶対継がないと思います。もう本当に絶対嫌やと思ってるから、もうそれがですね、もう20年近く前にですね、狂牛病とかが流行ってた頃に、恋ヘルペスっていうのがあったんですよ。恋もそういったもので、まあバタバタして。で、それは、この我々清水とこの恋を持ってきていただいた広松さんでは、恋ヘルペス発生しなかったんですよ。してないんですけども、やっぱりニュースとかでそういったものを報道されると、まあ今でいう風評被害な感じでですね、もうお客様を本当に清水も全くゼロに近いぐらいになってしまって。で、そのところ僕は全然畑違いの仕事をしてたんですけれども、うちの決算書とか帳簿を見たときに、あ、これはもううちは潰れるなと正直思ったんですよ。で、それを父がまたそこから、店をリニューアルさせたりとか、まあいろんな、こう、新しく自撮りを手入れたりとか、そういったことをやってる姿を見て、ああ、なんか親父たちもやっぱりこんだけ頑張ってるんやなと。で、まあその頃にちょうど親父からも、うちもこれから先乗るか反るかと。っていうところで一番いい、難しい局面を迎えてるんで、よかったら一緒にやってみらんかと。そういった姿を見て、あ、ならやって、もう本当軽い気持ちですよ。ならやってみようかなぐらいの気持ちでやったんですけど、でその頃までは僕あんまり鯉料理自体も好きじゃなかったんですよ、実は。何こんな美味しいのかなみたいなぐらいだったんですけど、やっぱり自分で作って味見するじゃないですか。で、ああ、やっぱこういった、あ、こういう美味しさがあるんやなと。あるいは、まあ夏場あれですけど、冬場だったら、あ、こういうお客様へのご提供の仕方もね、あ、こんな美味しい食べ方あるんやなっていうのを自分でやってるうちに、っていうのがあって、あ、こういって思ってたより奥が深いなって。あ、やってみたら面白いなっていうのがだんだん気づいて、今は本当に包丁を握るのが楽しいですよね。僕が洗いをさばいて父が並べるじゃないですか。そしたら父からするとこれはダメっていうのがあると2、3枚ペペって投げ返されて追加とか、そういうのはよくありますよね。やっぱり包丁はまだまだ15年ぐらいしとっても未熟なところが多々あるんでですね。代を変わったのは2年前なんで、まあこのお店に入って約15、6年ぐらいですね。自分がもう超絶不器用なんで、もう人様が半年ぐらいで覚えるものを2年3年かかって、他のお店さんが例えばお店に入って、まあ修行されて1年半ぐらいでお客さんに出していいよってなるのに、私は3年ぐらいかかったんです。福岡県の筑紫野の方に広松養牛場さんという大きな養牛場がある。そちらの方で養殖された鯉をうちの方に。で大体生後2、3年ものの鯉を中心に持ってきてますね。でもう長年のお付き合いというのがあるんですけど、そのあたりから広松さん。であとはやっぱり広松さんの養殖技術も素晴らしいんで、やっぱりいい鯉をそれだけ持ってきていただけるので、信頼関係もあるんでですね、の広松さん一本でうちは取らせていただいて